後には卵のダイエット効果を高める食べ合わせっていうのもご紹介するので、ぜひお見逃しなく。こんにちは、松田理恵です。皆さんはダイエット中のタンパク源といえば何を思い浮かべますか？ささみや鶏むね肉、豆腐、プロテイン、これらと同時にダイエットに効果的なタンパク源として不動の人気を誇っているのが卵ではないでしょうか。卵は低糖質、高タンパクだけではなく、ビタミン C 以外の全ての栄養素が含まれているくらい栄養豊富な食材なので、健康的に痩せるにはもってこいの食材だと思います。またお手頃な価格でどこでも手軽に手に入りやすくって、調理も簡単なので、節約ダイエット、忙しい人のダイエットにも最適ですよね。しかし、間違えた卵の取り入れ方をしているとかえって太ってしまうだけではなく、体調を崩してしまうリスクまであるんです。ということで、今回の動画は今すぐやめて太る卵の食べ方、ダイエット講師が教える正しい食べ方というテーマでお伝えをしていきます。最後には卵のダイエット効果を高める食べ合わせっていうのもご紹介するので、ぜひお見逃しなく。それでは今日のテーマいきましょう。太る卵の食べ方と正しい卵の食べ方の一つ目です。量。冒頭でもお伝えしたように、卵は低糖質高タンパクな食材です。具体的な数値でお伝えすると、卵1個の糖質量は 0.2g 前後、タンパク質量は 6g 前後となります。ちなみに卵1個のカロリーは80kcal から 90kcal 前後、これを 100g に換算すると 150kcal 程度です。例えば同じくダイエットに効果的なタンパク源であるささみの場合ですと、 100g で 100kcal 程度なので、卵のカロリーは決して高いというわけではないんですが、特別低いということでもないと考えていただけるといいかと思います。となると、卵の食べ過ぎはカロリーの取り過ぎとなってしまいますよね。当然ですが、消費カロリーより摂取カロリーの方が高いと痩せることは難しいです。しかし、卵の食べ過ぎによるリスクは他にもあるんですね。それは腸内環境の悪化。というのも、卵などの動物性のタンパク質は悪玉菌の餌となって腸内環境を悪化させちゃうっていうリスクもあったりします。確かにこの YouTube のコメントや公式 LINE にいただくメッセージ、私が主催するベルラスダイエットの受講生様の話を聞いていても、動物性のタンパク質を摂りすぎているかなという方は、漏れなく便秘になっている方が多い印象があります。こうして腸内環境が悪化してしまうと、便が溜まって体重が増える、お腹がぽっこりするというだけではなく、栄養の消化吸収能力が低下する、メンタルが不安定になる、肌が荒れるなどのリスクもあります。またある特定の食材を食べ過ぎると、大人になってからも地発型アレルギーという原因不明の不調をもたらす危険があると言われているんです。地発型アレルギーについては、食べ物のアレルギー検査の結果報告というこちらの動画でも詳しくお伝えをしております。気になる方は概要欄にリンク貼っておきますので、また後でチェックしてみてください。こういった点からも、卵の食べ過ぎは良くないんですね。なので卵は1日に1個を目安に食べることがおすすめです。ちなみに、卵イコールコレステロールというイメージをお持ちの方も多いと思うんですが、実は2015年に厚生労働省によるコレステロールの摂取基準っていうのは実はなくなっているんですね。これってあまり知られていないと思うんですね。その理由は、食事で摂るコレステロールが血液のコレステロール値に反映されるわけではないということが分かってきたからだと言われています。なので、卵を1日に1個食べるだけでコレステロール値が上がっちゃうというリスクは極めて低いかと思います。太る卵の食べ方と正しい卵の食べ方の2つ目です。味付け、調理法。過去ダイエッターだった頃の私は、
ゆで卵って痩せるんでしょと思って、毎日毎食ゆで卵を食べていた時期がございました。料理が苦手だったことに加えて、当時結構貧血だったので、ダイエットもできて節約もできるなんて、一石二鳥だわーっていうふうにね、思っていたんですね。はい。しかし3食ゆで卵は飽きるという単純な問題が発生しまして、まあ、それ以外にもある落とし穴があったんですね。それはマヨネーズをかけまくっていたこと。ゆで卵とマヨネーズってね、めちゃくちゃ合いません？めっちゃ合いますよね。ゆで卵とマヨはもうもはやセットです。と思っていたことで、私はモリモリのね、マヨをかけていたわけなんですよ。そうすると、当然、カロリー取りすぎてしまいますよね。その他にも、あんかけ卵や、デミグラスソースや、バターたっぷりのオムレツ、マヨネーズやお好みソースたっぷりのとんぺい焼きとかね、こってりした味付け、調理法のもの、要注意ですよね。まあ、こってりだからね、美味しいんですけれども、つまり、卵のダイエット効果高めたい場合は、シンプルな味付けや調理法を意識することがおすすめです。具体的なおすすめな味付けと調理法は、半熟卵にして塩で食べることですね。塩はなんとなくわかるけど、なぜ半熟卵と思った方いますかね？実は卵の調理の仕方で一番栄養の吸収率がいいのは半熟卵と言われているんです。なぜなら半熟卵はゆで卵よりも消化に負担をかけにくく、加熱することで細胞膜、細胞壁が壊れて栄養素の吸収率っていうのがアップするからです。なので卵の栄養を最大限に取り入れたい方は、半熟卵を食べるようにしてみてください。ちなみに半熟のゆで卵にする場合は、熱湯から茹でて6分から7分程度が目安だと言われています。また半熟のゆで卵を作るのが面倒、皮を剥くのが難しいという方は、温泉卵もおすすめです。簡単な温泉卵の作り方は、マグカップ 100ml に卵を1つ割り入れて、500ワットで60秒チンして湯を切ると完成。これなら手軽に卵を取り入れられそうですよね。また、先ほど塩で食べるのがおすすめとお伝えしましたが、特におすすめの塩がミネラル豊富な海塩。個人的にはこちらのムチムースというお塩がお気に入りです。こういった海塩は特に便を柔らかく出しやすくしてくれる効果があるマグネシウムが豊富なんですね。卵による便秘のリスクを和らげてくれるかと思います。ちなみに海塩をおすすめすると、岩塩はどうですかというね、メッセージよくいただくんですが、岩塩もいいと思います。ただ、海塩の方がミネラルが豊富と言われているので、個人的には海塩の方がおすすめです。太る卵の食べ方と正しい卵の食べ方、3つ目です。栄養バランス。さてさて、ヘルシー食材である卵も食べ過ぎ、ぽってりした調理は NG ということはね、分かっていただけたかと思うんですが、最後に一つ意識していただきたい点がございます。それは、卵だけでは不足している栄養素があるということ。実は最初にお伝えしたんですが、覚えている方ね、いらっしゃいますかね。そう。ビタミン C ですね。卵は完全栄養食と呼ばれるくらい栄養豊富なタンパク源なのですが、唯一ビタミン C っていうのがね、含まれていません。なので卵を効果的にダイエットに活用したい場合、他の食材でビタミン C を補うようにしてあげてください。ビタミン C の豊富な食材といえばですね、代表的なのがキャベツ、ブロッコリー。あとピーマン、芋類、柑橘類などですね。例えばキャベツとブロッコリーとゆで卵のサラダにレモン果汁をかけたり、ピーマンと卵の炒め物、じゃがいもと卵のガレットなど美味しそうじゃないですか。ただ先ほどお伝えしたように、あまりこってりした味付け調理法にならないようにだけは、ご注意くださいね。ちなみにダイエットに効果的な卵料理についてはこちらの動画がおすすめです。絶対痩せる卵の食べ方、ダイエット講師が教える激痩せする卵の食べ方ベスト3という動画です。概要欄にリンク貼っておきますので、また後でチェックしてみてください。また卵は高タンパクといえども、卵1個だけだと1食に必要なタンパク質量というのは不足してしまうんですね。
というのも、一般的な成人女性の場合、一食に必要なタンパク質量は 16g から 20g 程度と言われているからです。そして先ほどお伝えしたように、卵1個のタンパク質量は 6g 程度です。そうは言っても、卵だけをたくさん食べすぎるのはかえって太ってしまったり、体調を崩してしまうリスクがありますよね。そこでおすすめの食べ方が、大豆製品や乳製品と組み合わせて食べるというもの。これらもダイエットに効果的なタンパク源なのにもかかわらず、それぞれ単品だと一食に必要なタンパク質量に満たないからです。具体的な量でいうと、納豆1パックのタンパク質量は 6g から 8g 程度、ヨーグルト 100g のタンパク質量は 3g 程度となります。なので、毎朝卵にプラスして、納豆、きな粉入りのヨーグルトとかギリシャヨーグルトを食べるといいかと思いますよ。ちなみに、卵も大豆製品も乳製品も魚や肉同様、アミノ酸スコアが高い、つまり良質なタンパク源なので、ダイエットだけではなく健康にもおすすめな食材です。また、卵に含まれる必須アミノ酸バリン、ロイシン、イソロイシンは脂肪を燃焼し、筋肉を強化するとも言われています。こういった点からも、卵はダイエットに積極的に取り入れていきたいタンパク質なんです。それでは最後に、ここだけは重要っていうところね、押さえておきましょう。太る卵の食べ方、正しい卵の食べ方は、1、量ですね。1日1個を目安に取り入れる。2、味付けと調理法、半熟卵を海塩で食べる。3、栄養バランス、ビタミン C や大豆製品、乳製品をプラスする、でしたね。今回お伝えした内容を参考にして、卵を効果的にダイエットに取り入れてみてくださいね。では、チャンネル登録と高評価どうぞよろしくお願いします。また明日お会いしましょう。食事からビューティー、松田理恵でした。今日もごちそうさまでした。